分かっていないみたいだね。俺が本気になれば傀儡にすることくらい簡単だよ。蹂躙の獣はそうやって多くの国々を支配してきたんだから。ねえ小ウサギさん、恐ろしい獣である俺に愛を教えてくれない？露骨に嫌そうな顔するね。あなたはベルでしょ？俺に嘘は通用しないよ。俺の笑顔が怖いだなんて、ちょっと良くないことを企んでるだけだよ。俺はもう誰も愛したくないんだ。俺の秘密を知っちゃったね。今ここで死ぬか、一生俺に変われるか、選べ。俺は全てを壊すよ。こんな腐り切った世界全部壊してやる。真実の愛、それは俺にとって最後の希望。くそ、もう時間がない。